そうね、あのギターってさ、うん、上に抱えるか下に弾くかで随分違うけど、うんうん、上に弾いてあんまりかっこいいもんじゃないのに、うん、ジョン・レノンがねえらいかっこよく見えたんですよ。彼のその立ち姿ちょっとガニ股で、そうなんですよ、でこうツイスタンドシャウトかなんかこう、うん、歌う姿っていうんですかね、あれ独特でしたからねジョン・レノンのスタイル、なんかあれって結構ねのあの刷り込まれたんですよ、スパッと。これはありますね、これかっこいいな、うん、お前もそうじゃない、俺もそうだよね、ジョン・レノンのあの持ち方は ね、あれのギターはやっぱり憧れたな、うん、最初だからあれだったね、うん、あの形だから風亭、風亭ってね、この感じ、その横にジョージがでかいの持ってるじゃない、ああそうそうそう、それあんまりね、 G レッチのね、G レッチのね、ちょっとあれかなみたいな、そう確かに、あのだから2人ともあのでかいギターを持った時があったじゃん、ああそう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 、その時になんか違和感あったもん、ね、違和感あった、あこれの日本の公演もそうだ、そうそうそう、あの、ね、武道館のあれはね、うん、ポールに勧められて買ったらしいですけどねまあ音は多分あっちの方が良かったと思う、いいと思うんだけど、あれがやっぱり最初だったね、確かに俺はめっちゃ憧れた、あれだよね、あの白いピックガードが、そうそうそう、形で、そうなんだ、で小さいのになんかすごくこう、そうそう、体の一部になってる感じがしたのね、それがまず抱えてる、ね、そうそうそう、それから真逆になるんですけど、少し時が経って高見沢はそこからね、その抱えるギターから膝までだんだん下に行くんですよ、下に行くんです、もうジミー・ページを武道館で見た日にあなた、はい、これすごいですよ全員ね、うん、当時の友達みんな下にやって弾けないんですよ、いやみんな弾けないんです、それで手が短いからそう膝までギターをね下げたらなかなか弾けないですよ、だよね、今ほら若いバンドでみんな下に行くじゃん、結構下に、あれのもう走りがジミー・ページだったね、ジミー・ページだね、うん、あそこまで下げてる人あんまりいなかった、そうですね、しかもあの背の大きさでさ、そあそこまで下げてるってすごい、そうで結構だから動きながら弾いてるというか、ああうロバートプラントよりもアクションが大きかった、ね、ような気がしますけどね、まあいろんなギターにギタリストに憧れました、僕高見さんもそうだし僕もそうだけど、そうだ、ね、うん、あの自分の中のスターがいっぱいんですよね、ギターだから、ギターのスターがクロスビーのたちのね、そうそうそう、うん、クロスビー・ストレス・ナッシュ・アンド・ヤング全員が持っていたあの周りに貝殻が入ってるとか、そうそうそう、あとポール・サイモンが持ってたギターとかね、うん、やっぱ自分が好きなアーティスト聴いてる音楽がどんなギターを弾いてんだろうっていうっていうのが一番だね、大きい、だからジェームス・テイラー聴いてる人はやっぱり G 社のね、あの細いネックのネックのね、そうなの、うん、そこにだから大体僕らアマチュア時代にあのどんなギターを持ってるかによって、うん、あいつはあれが好きなんだろうなって分かるよ、ね、分かるじゃん、だってほらレコードを聴いてる音と同じような音を出したいから、 その人が持ってるギターがに憧れるわけですよ ね、でもなかなかその音出ないよ、そうなんだよ、出ないんだよねだってさジミー・ペイジの話戻るけど、うん、レスポールだったよね、うん、だ全部レスポールだと思ったらさ、全然最初のアルバムテレキャスターだった話、そうなのよ、なんかすごくね、すごくなんかこう騙された感じ、騙されたって、いやでもそうだよ、あの音は何対極にあるギターですからね、全然違うからね、でもそれであの音を出すっていう、そうそう、今聞くとあそうかこういう音なんだなっていうのが分かりますけどね、面白いよね、だからね、うん、やっぱ当時は動画とかないからさ、うん、レコード聞くだけですから、そうなんですよ、それと本当に瞬間瞬間のジャケット写真とか、うん、あれがね取材の写真とか見てるだけだけだから、音楽雑誌とね、音楽雑誌、うん、それであの想像するわけですよ、その音かなとか、音楽雑誌でね M ライフっていうのがあったんですけどね、 M ライフね、 M ライフ、うん、それで僕はね高校3年かな、ああモット・ザ・フープルというバンドのイアン・ハンターさんという人がね、イアン・ハンターで、いや違いますよイアン・ハンターさん、すべての若き野郎どもって曲でヒットしたんですけどね、はい、エッチのギターを持ってたんですよ、あそこから始まったんですか、高見沢さんの変形ギター、そう、何このギター、ものすごい高いロンドンブーツに、まあ、グラムロックなんで、ね、エッチの形のしたギターを持って、 H のねそのH を横にしてるんですよ、ね、そう横にしてる、横にしてその真ん中からネックが出てる、ネックが出てる、何これイアンハンターの H なんだねこれね、だからこれがもうちょっと衝撃的な感じで、あギターってこんなに自由なんだっていうことをちょっと形がね、形がありましたね、あでもそのイアンハンターの H と、うん、あと V でしょ、あ V だね、フライング V ですね、 V、 その V マイケルシェンカー、マイケルシェンカーとか、あとね
あの T-Rex なんかも使ってたんですよ。ああそうか、 V 使ってた。そうなんですよ、あの V はでもインパクトがすごい強くて、あったね、うん、やっぱ今でもいわゆるそのギター、変形ギターのオリジナルっていうか、まあ、そうだね、うん、あとエクスプローラとか元祖ですよ、ね、あのクラプトンがあのちょっとこっち側切っちゃったりして、はいはい、やったりしたのもありますけどね、うん、だからまあそういう意味ではなんか憧れのアーティストが持っているものが欲しいという。そうそう、まずこだわりっていうのはそこなんですよ、まず。そこだね、うん、音の良し悪しっていうのは好き嫌いですから、そう、ね、良い悪いじゃなくて好きか嫌いかですから、うん、それはもう自分が選べばいいだけで、やっぱまずは見てくれから入るっていうのはありますね、大事だと思うよ、ね、見てくれから入って、うん、今はもうちょっと音とかそういうのにこだわりますけどね、うん、いろいろね、特にレコーディングではね、レコーディングはね、うん、ライブはパフォーマンスなんでね、うん、そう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 、多少あの高見沢なんかは弾きづらいギター、もう弾きづらいギターも、はい、あの見せる要素を高めるためにどうだこれはみたいな、見せる要素とあとね胸に刺さる要素がありますから危ないんですよあれ、とんがってるんでね、気をつけていかないと弾かないとねということなんですけど、音楽へのこだわりがギターへのこだわりにもなるってことかな。まあそういうことだ、うちらはギターがなければ音楽がなかったっていうのともうほぼそういうことだもんね、基本ですからギターがね、うん、